皆さんこんにちは、ひろきです。ご機嫌いかがでしょうか。私は元気にしております。さてさて、ザ・ジレンマ、もう我慢できない、真夏のラブゲーム、いよいよチャプター31へと進みます。ジェイダがカーターの告白を聞いてしまいました。果たして2人の運命はいかに。すごいところで終わりましたね前回。今回どうなるんでしょうか。行きましょう、続行。秘密と信頼。それはね、わかんないですよね。時計が緑になってるんでね、ラナーを教えてくれないですからね。めんどくさい。
つまみいいね。何？怖いな。何？どうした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 ？ん？ああ誰ですか？ディアムとマリサなの？そうなんですか？ディアムとマリサ？へえそうですかそうですか。うんまあわかんないですけどね。わかんないですけどね。はいはい、まあそれは次回のお楽しみということで、はい、今回の配信は終了となります。また次の配信または別の配信でお会いしましょう。さようなら。